またね、はい。これ普通はね、ここは同じ人が作ってくれるけど、自分でやるんだよね。まあ自分でやる人もいるけど。これ、そこに内容はここに何があるんですか？ここに小麦粉とキャベツとネギと揚げ玉と卵とあと牛天だから牛のお肉。こういう量は決まってるんですか？こういう卵何個とか。もう卵は1個。まあ大体これが1個。1個ぐらいとかこういう決まった。小麦粉も。あ、そうなの？スマートワークって世界で一番寒い国です。マイナス50度。東京に来たら100度も違う。今日40度。でもこのぐらいで食べたことないけど。そのロシアでなの？日本語結構上手だね。少しできますよ。いや、うまいわ。日本人と考えるともね。そう。言われなきゃ分かんない。このベースがね、こうちゃんと丼の中で混ぜて、よく混ぜて、そうそう。でよくやる。日本はね、結構家族力が多いですよ。家族で。これは普通の油、そうです。サラダ油。サラダ油で。これは何ですかこれ？それはね、鰹節？鰹節。それから青のり。青のり。これは最後ね。誰でも作れるでしょ。やっぱり混ぜるコツなんだよ。いっぱい混ぜた方がいいんだよね。たくさんきちっと混ぜる。でまたミルクしたらちょっと待って。これじゃ今お店の人がやってくれたけど、その店は自分でやるわけですよ。そうですね。自分でもやってもいい。そんなになんとか混ぜるだけですよね。そんなにだけど何でも外から簡単に見えるんだけども、実際やったら多分なんとか特徴があるかもしれないね。だから1ヶ月くらい。そうですね。誰かこちらに送ってアルバイトさせたら、はい、どうぞ。はい。明日ロシア人に流れるのかね。YouTube に載せますから。どうぞどうぞ。これは何のソースですかこれは？これはお好み焼き用のソース。マヨネーズは使いますか？マヨネーズも食べますよ。じゃあいい全部塗っちゃって。
あ、じゃあ、少しだけ乗せてください。こっちの、はいはい。マヨネーズ乗せてもいいです。今もう一人来ました。いや、僕にこれだけでいいよ。あ、じゃあ、これ。あと、青のりとか。やります。はいはい、どうぞどうぞ。召し上がりですか？ああ、食べていいんで。はい、わかりました。はい、どうぞ。はい。じゃあ、あんたも取ったらね。との箸で食べるんですか？了解です。